してチョコレオ声塾クラス生徒中学2年生のナナです。中学3年生のカホです。高校1年生のカナです。この番組ではカルチャースクールレオの声塾クラスの生徒が中心となって小中高生の今をお届けします。そしてなんとなんと本日はゲストが来てくれています。はい、群馬ソングライターのよしみさんです。よろしくお願いします。みんな可愛いね。そしてよしみさんは、はい、群馬県前橋市出身のシンガーソングライター、はい、自称群馬ソングライターのよしみさんです。人を笑顔にする表現を模索する中で音楽の力、歌の力に目覚めます。2005年アメリカのロサンゼルスにダンス留学をし同時に音楽制作を開始と。すごい。でウェストハリウッドでシンガーデビューを果たします。帰国後の2009年から日本での活動を本格化し主に都内のカフェや路上などで地道なライブ活動を行い幅広いファン層から支持を集めます。2012年10月ファーストアルバムの宝物をリリース。さらに今年1月、最近ですね、はい、ファーストアルバム What's Your Dream がリリースされました。常に新しいことに挑戦し続けるよしみさんに今日はいろいろお話を聞きたいと思います。よろしくお願いします。そしてよしみさんと一緒にお送りする本日のトークテーマは梅雨明けです。はい、メールの宛先は761@fmkoza.jp もしくは fmkoza のホームページのメッセージフォームからお願いします。ラジオネームも分かりやすく書いてくださいね。ツイキャスからのメッセージも大歓迎です。イエーイ。はい、この番組はカルチャースクールレオ民宿レキオダイニングコーの提供でお送りします。それではチョコレオ2年生41事件目始まり始まり。そしてよしみさんのオリジナルソングを1曲お届けしたいと思います。はい、よしみさん、はい、曲紹介お願いします。はい、私の地元群馬県を愛するこちらの曲群馬が好き、聴いてください。どうぞ。おいしい食べ物たくさんなんさ、水沢うどんにつまごい、キャベツ、ネギとこんにゃくは下仁田名産、そうだんべ、ほっぺた落ちるよ甘い、味噌だれこんがりふわっと、焼きまんじゅう、知られてないけどパスタの激戦区、群馬ちゃん、群馬でみんなを待ってるよ、群馬、群馬、群馬が好き、いいとこなんさ、そうなんさ、一度はおいでよ群馬県、癒しの温泉たくさんなんさ、草津、水上、島温泉、伊香保温泉、の名湯、そうなんだ、この景色もそれぞれ違って人もたくさん、いい湯だな、車に温泉セットは当たり前、イエーイ、群馬、群馬、群馬が好き、上毛三山知ってるかい、赤木春奈に宮城さん、ダンベ踊り、
ち走ってる。声優になりたい。韓国語をマスターしたい。ヨガを習ってみたい。英検に合格したい。そんなあなたの夢を応援します。沖縄市330沿いカマラバス停前。カルチャースクールベオ。ダイニングコウ。それは素材を贅沢に味わう本格ダイニング。女子会プランや記念日にぴったりのスペシャルコースもありますよ。チャタン交差点から上向け200m。おしゃれな大人の空間、ダイニングコウ。辻に大ちょい出されてよ、チャンスがや。おじさん大丈夫？民宿で寄与があるじゃん。月々35,000円で泊まれるってさ。民宿だから光熱費もないし、無線 LAN があるからインターネットもできるんだって。はや、安心。パソコン買わんとだね。そこ行くとこなければ民宿で寄与、098-965-1682 まで。ゲストさんが来てくれてね、ありがとうございます。さっきプロフィール紹介にもあったんですけど、はい、グンマーソングライターとは、はい、気になるよね。ごめんね、気になるよね。そんなん聞いたことないよね。はい、ですね、私は群馬県の観光特使っていうのをやっていて、はい、群馬県の良さをいろいろこう PR する群馬観光特使、そして歌を作って自分で歌うあのシンガーソングライターをやってるので、それを合わせるとグンマーソングライター。そうそうそう。完全にギャグなんですけど、まあグンマーソングライターって名乗ってるのは私しかいないので、ぜひ覚えてもらえたら嬉しいなと。うちなーソングライター作っちゃう。お、いいね、いいね。なんか響きも合ってていいね。いいね、いいね。そう、それをやってて、で、まあ群馬県、実は私嫌いだったんですよ。群馬県、そう、地元群馬県はじめ高校生の時嫌いで、っていうのも、まあ、沖縄みたいに海ないし、あ、田舎で何もないわけですよ。つまんないなと思って。こんな田舎出てやると思って、ダンスが好きだったのでダンス留学をしたんですけど、そう、地元を離れて気づいた地元の良さっていうのがすごくあって、きっとみんなも今沖縄にいるから分かんないけど、沖縄出たら、あ、沖縄に帰りたいって思うことがたくさん出てくるはず。今も好き？くん超好き。好き、あ、よかった、すごい好きそうだね。もう顔が すごい好きそうだね。沖縄っ子って感じの沖縄っ子。え、沖縄好きですか？愛してます。おっ、いいね、さすがだね。うん、思う時ある？ちょっと暑さがね、暑いし、うん、賑やかでもないけど、うん、なんかこのまったりした空間が好きなんだなと思って沖縄の。そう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 だね、そこがいいね。なんかカチカチせかせかしてもね、そう、ゆっくりしてるし、うん、地元の人もみんな優しいから好き、うん、そうだね、うん、私も沖縄来て一番感じたのは人が優しい。わー、うん、もう本当にね、会う人会う人すごいよくしてもらって、うん、そう、今回もね、たくさんの人に、沖縄の人に会いました。はい、私たちもね、ちょっといろいろ会えてよかったよ、みんなにも。そうです。あと、なんか質問とかあればぜひ。はい、はい、あの、はい、アメリカ、ロサンゼルスに留学してたって聞いて、はい、で、あの、それに YouTube 見たんですけど、はい、なんか中国で人気の曲、あなたと私っていう曲を日本語でカバーしたっていう動画を見たんですよ、はい、それで何カ国語喋れるんだろうって気になって。確かに、アメリカに渡ったってことは英語は喋れます。英語はね、ちょこっと喋れるんですけど、はい、英語と日本語と群馬弁しか喋れないですね。そう、あのね、中国語はもう翻訳しても、中国語を日本語に直してもらったやつを歌ったんで。なるほど。そうそうそう、喋れないんですよ。ちょっと無茶ぶりですか？え、どうぞ。なんか
自己紹介してもらっていいですか。アメリカ英語でアメリカ語って言ったんですよ。アメリカ語私知ってるかわからないけど英語でいいかな。、はい、お願いします。なんだろう、何がいいかな。自己紹介なんか軽く名前と名前と、じゃあシンガーソングライターと、じゃあ群馬県出身ですぐらいでいいかな。お願いします。お願いします。 Hey guys, I'm Yoshimi. I'm from Gunma Prefecture and I'm doing a singer songwriter. Nice to meet you guys. Thank you. おーすごい。私なんて日本語ですら危ういっすよ。本当に。私もね、日本が危ういけどね。何、いや、言えますか、 やりますか。日本語の方で。あ、日本語で。日本語で。英語で。英語で。英語で言ってみようか。Hello, my name is Kaho. I'm from Japan. Yeah. いや、いいね。何の家やだか全然分からなかったね、今ね。ようとかいや言っとけばいいみたいな。いやでもそうやって恥ずかしがらずに言うことがとっても大事だから、はい、もうねすでに沖縄好きってもう言えることとか、うん、好きなことを好きって言えるとか、うん、あと恥ずかしがらずに挑戦できる、うん、もうその姿勢があればね、もう多分あと2年で私は越しますね。はい、いやいや、まさかそんな、はい、そんなに褒めても何もできません。何も出てこないの。何も出ませんよ。何も出ないのとか。はい、他に何かありますか。分かんない、うん、だ群馬が好きっていうこと で、うん、で群馬の中で好きな料理とかあります。群馬県か、うん、あのね、群馬県は粉文化で小麦粉を使ったおうどんとか、あ、うん、パスタも有名なの、美味しいんだけど、群馬の歌ね、激パスタの激パスタ、そう、なんか、あ、ここもパスタ屋さん、隣もパスタ屋さん、 あっちもパスタ屋さんみたいな、なんかライバルたくさんできそうだ。そうそうなの。でもね、一番、じゃあみんなも知らないんだろうなっていうのが、焼きまんじゅうっていうおまんじゅうがあって、前の愛の手で出てきた、そうそうそう、まんじゅう。それが、あの、甘じょっぱい味噌、そう、お味噌汁みたいなしょっぱいだけじゃなくて、さらにそれの甘い甘じょっぱい味噌をおまんじゅうの上に、焼き鳥みたいにね、こうやって炭火の上でこうタレをつけながら焼いていくおまんじゅうなんだけど、中にあんこも何も入ってないんです。ほんと、まんじゅうに焼いて、そう、パンみたいなおまんじゅうだけで、その外にタレがこう焼いてあって、めっちゃ食べたい、よだれ。ほんと。今度呼んでくれたらここに持ってくるね。焼きまんじゅうで2回目でまた呼んでください。そう、それがね、多分群馬県のソウルフードかな。うん、ぜひね、みんなにも食べてもらいたい。食べてみたい。沖縄はあれだよね、沖縄そばとか、うん、そうね、そばとか、うん、ジンスコーベニーモタルト、ベニーモタルト、サータンダギ、うん、いっぱいあるね。いっぱいあるね。いっぱいあるね。でも他にはって聞かれたら多分なんだっけなみたいな。え、じゃあ私に、沖縄人じゃない私におすすめするお土産って何ですか。お土産、うん、みんなに聞きたいな。シーサー、ちっちゃいやつ、あ、着物の方で、琉球ガラスとかね。あ、綺麗だよね。超綺麗です。はいはいはい、いいね、いいね、うん、小物系持って帰って思い出になるからいいね。チンスコー食べたらなくなっちゃうからね。美味しいけどね。美味しいけどもうないみたいな。そうだね。そうなんですけど、うん、私が一番好きなのは、うん、紅芋チップス。ベニーモチップス、やばい、沖縄なのに知らないんだけど、コンビニで見たかも。あ、見ました、うん、なんかポテトチップスみたいにベニーモをスライスして、うんうんうん、ちょっと堅揚げみたいな感じで売ってるんですけど、うんうん、めちゃくちゃうまい。おお。じゃあこれは買って帰らないと。これ大丈夫かな、沖縄なのに全然今知らなかったんだけど大丈夫。あれ本当嘘、え、給食に出るの、うん、小学校、私あの中学校1年生で、なんか、うん、職場体験みたいなので、うん、母校の小学校に行ったんですよ、うん、その時に給食も一緒に食べて、うん、その時にベニムチップスが出ましたよ。だよね、あっ、いいな。え、なに、うちの学校だけ。地域によって差があるね。へ。場所によって給食センターが違うからか、うん、体はず、あ、うん、そっかそっか、ベニーモチップス給食に出たら楽しいね、給食。いいな、いいな、ほんと。
群馬県、あのこんにゃくは出たけどね。こんにゃく、こんにゃく、そう、それも味噌がかかってるね。あー、なんか味噌大好きなの群馬県。なるほど、そうなの。はい、ここでジェイキャスからメッセージが来ております。お、ありがとうございます。我らがゆい先生です。お、ゆい先生ありがとうございます。さっき言ったね。よしみさん、ようこそチョコレオへ。ありがとうございます。ウェルカム。 Thank you。 私のおすすめのお土産はやっぱりベニーモタルト。お、王道ね。あとチンスコーショコラっていう、チンスコーチョコレートでコーティングしたお菓子も美味しいです。ありますよね。絶対美味しいやつだね。美味しいですよ、それがまた。そっか、そう、チンスコーとかも給食に出たりする、うん。出るの？出ますね。あ、出たりするね。なんでうちだけ出ないんだろう。あれ、あの、どこにお住まいですか？聞きたくなっちゃうね。沖縄市のはずなんだけどな。沖縄とかじゃない？大丈夫？大丈夫？ほんと、あ、ゆい先生ありがとうございます。じゃあちょっとチンスコーのショコラ味も食べてみようかね。ありがとうございます。じゃあこうやってみんなはあのラジオを始めてどのぐらいになりますか？あ、ラジオは2年。おお、長いね。2年。とりあえず恋塾が始まったのが、うん、一昨年の7月で、うん、それからラジオやってる。2年ちょっと。おお、でもさすが声優さん目指してるだけあって、うん、あのはっきりしてるね、言ってることが分かりやすい、喋る、うん、口調が。うん、本当ですか？うん、ありがとうございます。何も出てこないな、知ってるよ。だ、頑張ってほしいな。ありがとうございます。うん、ちょっと次回本当呼んでくれたら焼きまんじゅう持ってくるんで。じゃあちょっと呼びましょうかね。塾長に頼んで。塾長に頼んでね。こっちもちょっとお土産沖縄の方を持ってきて。収録中に食べるっていう。楽しいね、絶対。食レポラジオで初の食レポしちゃう。FM 講座さんが焼きまんじゅう臭くなるって事件、事件になるね。味噌の匂いが。そうそうそう、すごいするからね、あったかいやつだから。食べた時にシュッて。そっか、群馬県って行ったことありますか？群馬はないですね。うん、知ってる？群馬ってどこにあるか知ってる？群馬、北の方。お、出ました、適当な答え。関東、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 お、関東ピンポン。おお、関東の左側、上かな。あ、上。まあでもそうね、左側だけど。そうそう、左上。え、鶴舞う形の群馬県って言って、群馬県のあの県の形が鳥の鶴いるでしょ、鶴がの頭が下になって翼を開いてる鳥の形みたいになってる、鶴の形だから鶴が舞ってるような群馬県って言って、鶴舞う形の群馬県っていうのがあります。はい、歌の最後にも入ってる。これはね、上毛かるたっていう群馬のことがたくさん詰まったかるたがあるんだけど、それの札の一つなんです。そう、だからもし例えば沖縄とかで群馬県にゆかりがある人と出会ったら、はい、え、じゃあ鶴舞う形のってちょっと言ってみてください。あ、そしたら向こうから群馬県って来ると思うから、あ、もう合言葉みたいになるから。そう、それで帰ってこなかったらちょっと、そう、あ、本当に群馬県ですかって言った方がいいかもしれない。言った方がいいかも。そのぐらい、嘘ついてませんみたいな。そう、そのぐらいみんながすごく知っている。そう、鶴舞う形のって聞いてみて、そしたら絶対帰ってくるはず。そう、そんなあった沖縄、ただなんか地図にチョコみたいな。お、早い、もう時間になってしまった。早いですね。あっという間だね。30分って早口言葉じゃないですか。これ、お、群馬に関する早口言葉でちょっと読んでみていい？群馬特事のママママ群馬特事。え、群馬特事、特事じゃん、ごめん、特事ってさ、ね。じゃあ先行こう。かほさん先に。群馬特事のママママ群馬特事。オッケー、オッケー、オッケー。でも、もうちょい早く、もうちょい早く。あー、じゃあちょっとダメですかね。はい、では次行きます。はい、群馬特使のママ、ママ群馬特使。おー、オッケー、オッケー、来た。ありがとうございます。では次、はい、はい、いきます。群馬特使のママ、ママ群馬特使。ダメでしょ、これダメでしょ、止まりました。
ダメ。はい、では最後、よしみさん、私も行ってみましょうか。群馬特使のママ、ママ群馬特使。おぉ、あれ、あれ、まるですか。不安定したね。まるです。難しいね、なかなか。ですこれでした。毎回これより難しいの言わせて。あ、そうなんですね、はい、では、そろそろお別れの時間が近づいてきました、はい、ここでお知らせです。声塾クラスではただいま生徒を募集中です。将来声優やアナウンサーなど声を使った仕事に就きたい人から、自分らしい声を見つけたい人、人前で喋る自信をつけたい人まで、声に興味のある人なら誰でも大歓迎。レッスンは毎週土曜日の午後1時から1時50分です。めっちゃ曲しんみりしてるけどこれいつものテンションでいきます詳しくはカルチャースクールレオで検索してください。一緒に楽しく勉強しましょう。はい、そして次回のトークテーマは夏スイーツです。はい、あなたが夏に食べたいスイーツは何ですか。スイーツに関することを待ってますちょっと落ちたねちょっとそれでは来週の午後4時30分からまたお会いしましょう。この番組はカルチャースクールレオ、民宿レキオ、ダイニングコーの提供でお送りしました。今週のお相手はカナとカホとナナとヨシミでお送りしました。では最後はよしみさんの歌声を聞きながらお別れしましょう、うん、はい、よしみさん、曲の紹介をお願いします。はい、これは夢という曲です。私も夢に向かって歌いながら頑張ってますので、FM 小田さん、聴いている皆さん、そしてみんなも夢に向かって、もし夢がまだ見つからなければ見つかる旅、ぜひしてみてください。一緒に頑張っていきましょう。それでは夢聴いてください。ありがとうございました。ありがとうございました。私を支えてくれたのは、また聞きたいその言葉。私も歌うから。